大阪市としては、あの筆頭株主として今回の件には相当頭きてるというところだと思うんですね。しかもそれがあの原発マネーが還流してきたという形ですから、実際に今こうやってあの小島さんと石川さんとお話しさせていただいてますけども、はい、このパソコンの電源というのはですね、うん、当然関西電力、そうですね、大阪ですもんね今なわけですよね。で今日本で原発からの電源エネルギーを得てるあの電力会社ってのは関西電力と九州電力だけなんですね、はい、でその高浜の助役からですね、実に3億6000万円というですね、まあ、江戸時代じゃあるまいし、小判からですね、金の延べ棒から皆さんがいただいてたというとんでもない会社でですね、明らかにこれはあの原発マネーが還流してですね、関電の役員の方に言ってたということは間違いないかで、で今回関電としては株主に対してですね、しっかり事情を説明して平身低頭をお詫びしなければいけないという状況だったんですけども、先ほど来話が出ている、逆に言えばコロナをですね、悪い意味で利用した株主総会だったと言われても仕方がないと思うんですね。早くからホームページで株主の方に、今回はコロナの件があるんで直接来場することは自粛してくださいと、普通でしたら株主総会にはどうぞお運びくださいと、直接の声を聞かせてくださいというのをですね、コロナを理由にしてですね、なるべく来ないでくれと。しかもあの住之江区の南港のですね、会場3500の席があったんですけども、それをずっと縮めちゃってですね、700席に7しか入れないようにしといて、結果的にはですね、わずか384人というですね、関西電力が始まって以来最低の株主しか数しか来なかったという中で、しかもこれまで4分間の質問時間があったのを1人1分に制限してしまったと。ですから河合さんが質問に立った時は、議長役の関電の社長は7回ですね、このままいけば議事妨害だと、発言を禁止すると言ってですね、7回遮ってるんですね。一体これ本当にその3億6000万円もらってですね、みそぎをしてる会社のやることなんだろうかと。原発を抱えてるとですね、ここまでナーバスかつ傲慢になるのかなというのがですね、この間の関電の総会だったと思うんですね。ましてこの関西電力は、東日本大震災の時に経営が悪化したからといって、あの役員報酬をカットしたんですね。ところが誰も知らないうちにいつの間にかカットしたお金をその役員に返しておくと。補填してましたよね。そうなんですよ。2億6千万円の補填をしていて、一般市民も株主も誰も知らなかったと。簡単に言うと、金の延べ棒とかおしたたけのスーツケーといいですね、どこまでこの会社はお金に汚いんだろうかというのが率直な私たちの感想なんですけども、加えてコロナを理由にしてですね、まともな議事をしなかったとすればですね、やっぱりあの今後関電に対してはですね、厳しくあの手段していく姿勢を持たなきゃいけないと思うんですね。全然関係ないんですけど、私あの黒部の太陽という、はいはいはい、ダムのね、あの工事 で石原プロがですね、社運かけてやったあの映画、はい、あの DVD 持ってるんですけど、あの頃の関電の、なんとしてもその電力需要というものを維持するんだっていう決意を見て、はい、すげえ会社だなっていうふうに思ってたんですが、全然今の姿勢は違いますわね。そうですね、あの時は関電、大田垣社長の時代でしたかね。でもあの時代、あの日本はですね、例えばお米にしても決して日本人を二度と飢えさせないっていうですね、かつての農林省のですね、強い決意があったんですね。それから電力会社はですね、もう電力不足とは言わせない、停電なんて我々の国はないことなんだと。あの時の日本人の気概というのがですね、本当になくなってしまったなというのが今回の金の延べ棒だったりですね、あるいは小判に象徴されているような気がしますね。